誰もが忘れた最初の記憶、最初の約束、さようなら。私は欠けてて歪でダメだけど、頑張ったね。褒めてくれる人がいた。気分悪いはこっちだってろ。分からずや。ごめん、どこに立てば俺にも同じもんが見れる。しゃあねえなって笑えりゃいいじゃんってことにしよう。あの頃見上げる空は震えるくらい寂しく見えた。いつの間にか優しく見えて、伸びてゆく影が一つじゃなくなった。一緒に、一緒にいたい。私とオルの親友になりたいんだ。そのためなら自分を変えたいって、変えていきたいって思ったんだ。親の心を持てずにおられるあなたにはこの愚見理解できますまい。師匠が俺の親父なんだって言えるような、そんな奴に俺は誰。お前は世話の焼ける息子だよ。会いたい、会いたい、会いたいけど。会いに来いこら。ごちそう用意しとけよな。とろろそば。春の幸せ探し出せなかった。最後に春の元へ帰れるならよかった。いい夢。おかえり。夢じゃないし、凛を自分で担いで歩けるくらいにはなった。だから凛を諦めない。ただいま。おかえり。見つけられるかな、こんな私でも。できることなら私もやっぱり誰かのためがいいな。何もできないくせに最悪だ、こんな自分。何もできなくないです。ヒロさんの胸の中にちゃんと勇気があるのですから。ヒロちゃんはずっと傷ついてた。ごめん、気づけなかった。なんでキサが謝るんだよ。俺のせいで。もういいよ、もういいよ。君が最初で最後に差し伸べたあの震える手を今さら理解しても手遅れだね。ついね、嬉しくて。あまり君が怒るものだから、感情を返すものだから。あんな大声で俺の代わりに君が泣いた。ありがとう。食事にでも行くか。こんないい天気なんだからな。僕はちゃんと思い出を背負って生きていきたいって。それが悲しい思い出でも僕はようやく歩き出すんだ、自分の人生を。信じて。ありがとな。好きですよ、アキト。永遠はここにいる。あの日のまま、ここでずっと君が来るのを待っている。嫌だ、こんな世界は嫌だ。アキトさん、もう嫌だ。辛くて寂しかったのでしょう。遠くからじゃなく隣で僕に話しかけてきたんだ。そこにいたんだって。そんなこと絶対誰も口にしてはくれないって思ってた。思っていたの。トル、お前と一緒にいたい。お前じゃなきゃ嫌だ。いつだって優しさを、ぬくもりを、嬉しさを分けてくれた。君が俺を育ててくれたんだ。君は俺の母さんみたいな人だった。本当は私だって願っていたんです、不変を、変わらない思いを。けれどもう立ち止まらないって決めたから。お母さん、私行きます。トールはトールらしくゆっくりやっていけばいいんだよ。あんたたちはどれくらい道に迷って、どれくらい時間をかけて自分の答えにたどり着くのかな。これから俺たち
それぞれの日々を生きていくけど、ふと君を思う。元気でいるだろうか、泣いたりしていないだろうか、笑ってくれているだろうか。君は今日も幸せだろうか。みんなに愛されてんだよ。君に会えてよかった。ありがとう、トール。ありがとう。行ってきます。頑張ったね。